God bless you ありがとうございます。なんでその反応ありがとうございますありがとうございます。これ教会なのか。うわ、なんだシャミこれ。助かる。くしゃみ助おかる。写真めっちゃ貼ってる。いや、おこれ前裸なんかだからだろ、上。それくしゃみなのかな。服くれ。やばい、服くれ野郎が来た。服くれ野郎が。服くれ。剥ぎ取り野郎来てんじゃん。 T シャツさっき着てたペコだろ。なんで裸になってるペコなの、上が。